山口敏太郎のオカルト男塾、妖怪博物館が、1月の、20日前後で閉店いたしますので、残り4回、10月、11月、12月、1月で完結ということです。山口敏太郎のオカルト男塾、僕もですね、忙しくなってきたので、もうこういうトークイベントをとか講義という形でやることはもうあまりなくなってくると思います。残り4回ぜひ参加してください。10月の山口敏太郎のオカルト男塾は、今週土曜日、10月22日土曜日ですね。いつも日曜日なんですが、10月22日土曜日の昼間、12時から2時間、講義を行います。申し込みの方はですね、山口敏太郎事務所の、メールアドレスですね、インフォの方にいただいても結構ですし、僕のよく見てる編集部のメールアドレス、徳島5566アットマークヤフー CO.JP でも構いません。申し込んでいただければ、ご予約はできます。また当日フラッと来ていただいても、当日券も何枚か用意しますので大丈夫かと思います。オカルト男塾、今回衝撃のストーリーの、舞台裏とかですね、あの後どうなるの？実際調査はまだ続いてるんですけども、今後どういう展開になるのという、気になるところを教えたいと思います。あれも調子でもボロボロになるまで48時間死ぬほど走り回っててもフラフラの状態で撮ってますけども、ぜひ皆さん、今週の土曜日10月22日昼の12時から14時まで、山口敏太郎オカルト男塾銚子事件衝撃のストーリーの、顛末をお知らせしましょう。妖怪博物館、お台場の山口敏太郎妖怪博物館にて行います。詳しいことはアトラスに載っておりますし、僕のツイッターにも載っております。ということで、よろしくお願いします。